こんにちは、北海道まえもんチャンネルのりたです。さ、今日はですね、ちょっとだけね、違うところでの撮影なんですけど、今日はですね、なんかすごい美味しいものを食べさせてくれるということで来たんですけれども、こちらですか？今日は白サラミですか？あ、ありがとうございます。エルパソ豚牧場エルパソ豚牧場ね、泥豚、あ、なんかね、裏にね、説明、泥豚とはっていうのが書いてますよ。だね、よく遊び、よく食べ、よく寝る、十勝の大自然の中に放し飼いに、へぇ、放し飼いに牧場を走り回る元気いっぱいに育てた豚が泥豚です。良質な、あ、ここ難しいこと言ったけど、抗酸化物質とかふんだんに含んで安全で美味しい豚肉をご賞味くださいって書いてます。元気いっぱいの豚さんってことだね。泥豚ってなんで泥豚って言うの？泥の中でなんかわーって食べたさ。泥食べてる？え、嘘でしょ。食べれんの泥って？食べるよ食べたことあるんですか？わー、やだ、キモいなるほどね、食べさせているんですか泥を。でもこの前に食べた、この前の撮影でちょっと食べた時も他のやつだったんだけど、すごい美味しかった。食べちゃおうか。いただきます。なんかね、サラミの上に何、モッツァレラ、カッテージチーズ、あ、カッテージチーズがね、上に乗っかってますよ。オリーブオイル、あ、オリーブオイルかけてくださったそうです。いただきます。うん、まず香りすごいね。なんか噛んだ瞬間ふわって、本当になんか充満する、匂いが、あ、香りがなんて言うんだろう、なんか、なんて言うの、燻製的な匂い、サラミっぽい、チーズ、うん、チーズっぽいかもしれない。ああ、なんて言うんでしょう、甘みがあるかもしれない。なんかしょっぱいんだけど脂身がすごく甘いんですよ。これがね、美味しい。白カビで熟成。あ、白カビなんですか？薬性はね、ない。ただただなんかこう芳醇な香りがします。食べやすい、うん、食べやすい、すごく美味しいよそうなんですよ、なんか最初こっちかなって思ったんですよ、今日紹介こっちかなってね、いや、私がね、お酒飲むって言ってたから、いや、わざわざ用意してくださったんだなと。皆さんご想像の通りのピスタチオの味しますよ。まあそんなわけでですね、でもこれちょっとさ、お酒飲む方とか普段と少し違うおつまみで食べるのいいと思う。でもこれなんか友達の家とかに行った時にこれパッて出されたら相当好感度上がるよね。うん、これ出してくれる人さ、男女問わずさ、おしゃれじゃない。ちょっとワインクーラーからワインを出して、そう、何この人って思うと思う。ちょっとですね、そんな周りの評価もちょっと上がるかもしれない白サラミ、ぜひおすすめなので皆さんも食べてみてください。それではまた次の動画でお会いしましょう。あ、すいません、ちょっとですね、忘れていたんですけれども、こちらの、白サラミですね、うまいもんスターでも好評発売中、販売中なので、ぜひですね、うまいもんスターからご注文してください。